ようやく着いたね。早速おことの電源入れましょう。ジン、去年はおこたの居心地が良すぎてうっかり中身が温泉卵になっちゃうところだったよね。疲れてたんだね。ここにいる間だけは仕事のことを忘れてのんびり休んでいいんだよ。でも私はのんびりしていられないのでした。みんなが来る前にお雑煮とおせちの準備しなきゃね。そうそう、これも忘れちゃいけない一番大切なものでした。やっぱり年末年始はワノ国流で過ごすのが一番だよね。お雑煮におせち料理におこたでみかん、それにこの異界にいる間だけ顔を合わせることができるお友達。来た。1年ぶり、元気だった？もちろんです。あ、羽子板もいいですけど、今年は人生ゲームもありますよ。まずは旅の疲れを癒してください。白馬のこうさんもご苦労様でした。人参もたくさん用意してありますよ。私はおせちの用意をしてますので、のんびりテレビでもどうぞ。はーい、今行きますよ。年の瀬はやっぱり忙しいですね。プリムさん、お会いしたかったです。実際に顔を合わせるのは初めてですよね。こちらこそお世話になりました。あ、ここで立ち話もなんですから、ささ、どうぞ奥へ。さすがのプリムさんもこの2人はご存知ないですか？こちらにいるどう見ても卵に服を着せたような人は私の同業者のユーブさんです。チンが口癖だから私はチンと呼んでます。あ、それは危険。こたつで眠りすぎると体に悪いと言いますし、チンもお料理を手伝ってください。ちょうどだし巻き卵を作るところでしたから。よいしょ。それからこちらにいるのが王子様を探していろんな異界を駆け回っているリミーラちゃんです。そんなところに立ってないでおこたにどうぞ。中で足が当たっちゃうことがありますが、それはお互いの距離が近づいた証拠です。プリムさんもおこたの魔力には勝てませんでしたね。さてと、あと2人やってくる予定なんだけど、どうしたのかな？道に迷っているのかな？噂をすれば。
ちの良さはハクアッチでも抗えなかったようだね。それにしてもハクアッチの寝顔超かわいい。写真に収めておこうっと。怒るかな。そもそもハクアッチ写真ってわかるのかな。今手伝うよ。みんなもうすぐお雑煮できるから、それまでのんびりしててね。ハクアッチ、ほこた気に入ってくれたみたいでよかった。この二人相変わらず面白いよね。あ、そろそろかな。はい、みんなお雑煮ゲッチュだよ。お餅っていう柔らかくて甘い具が入ったスープみたいなものだよ。皆さん行き届きましたね。それじゃあいただきまーす。でしょ。これを食べなきゃ年は